さあ今度はどうでしょうか。さあ今度は隊列もきれいに整ったか。ダッツアウトスタートが切られてきます。第1コーナーホールショットを取っていったのはポールスター小原、そして2番手にはナッキーメイカー、いやいやいや、2番手が大島ですね。大島が上がってまいりました。小原の後ろ大島です。大島がいて熊谷が3番手、藤田が4番手、金属が大きく遅れております。スタートですが、金属がスタートでの本番に巻き込まれたか、両方ポジションを落としました。さらに 6.7 番の清水も少しポジションを落としているか。さあ矢野が遅れて今5コーナーあたりでしょうか。いや矢野ではないか。さあまずはオーダー、順位をトップで戻ってきたのは小原です。小原登場からプリーダー、2番手大島、3番手に上がってきました熊谷、4番手藤田、5番手に矢野がいます。5番手矢野、6番手に夏目、7番手中川、8番手清水、9番手に水野、そして10番手で新木、遅れているのは 6.3 番の阿賀津吉直です。10番手スタートの阿賀津吉直遅れて今コントロールラインを反射しています。先頭集団小原を先頭に取って、小原、そして熊谷が1つポジションを上げて2番手へと上がってきたか。熊谷、そして3番手に大島の後ろ、4番手藤田までの4大パック。セカンドグループは矢野が5番手、1番手に矢野と夏目も前の現在先頭グループに加わっていきそうです。セッター3でベストをマーク、そしてファーストストラップをマークいたしました矢野。矢野が勢いで前の4台に加わっていった。まずは目の前藤田に近づいていきたいところです。この藤田も目の前藤田に対してプレッシャーを与えていく。公式練習の時に、起こっていたキャリーのトラブルが何とか解消した模様。レッドの8番の藤田が目の前の大島を、さあチャンス、ホームストレートで横に並びかけていった。さあ一方なので大島に横に飛び込んでいった。これで3番手に上がっていきます。ラッテリーラー小原は変わらず2番手熊谷、3番手入れ替わりまして藤田、4番手に大島。さあその大島の後ろ、これで矢野も6本です。矢野も近づいてまいりました。さあこれでセカンドグループ矢野、今夏目も先頭集団に加わっていきます。4台から6台へと切れ上がっていきそうなこのトップ争い。現在4台4球目、今度は矢野が大島に襲いかかって1番か。ポジションを上げてきました5番手スタートの熊谷、いよいよ目の前の小原をかわせばラップリーダーの木へと立っていきます。2番手までのポジションを上げてきました熊谷。さあその先頭集団ですが、現在5番手の矢野が目の前大島に対して5コーナー1に入ろうか、飛び込んでいこうか、1枚か、するようなシーンもありましたが、しっかりとまだ大島の後ろ、狙っています。先頭集団6台パックを形成しながら、レースは中盤、折り返しの5周終了、6周目と入ってきました。そろそろトップ争いが動いていくのか。熊谷、それに続いて藤田も本当に本番にモーションを仕掛けていこうかというような2コーナーでしたが、さあここで藤田が飛び込んで、すいません、まだ引きます。後ろに引きました。
しいストレートをブロックラインを取っているのか2番手熊谷、後ろ藤田の動きが気になっているのか、また前の小原に襲いかかっていこうという動きのライン変更なのか、上から見ていると分かりませんが、少し後ろ藤田のプレッシャーを感じているようにも見えます。さあ、この藤田が2コーナー、さあここで熊谷のインサイドを飛び込んでいこうとしましたが、アウトから熊谷がかぶってかぶってきます。この後ろでは矢野が飛び込んできたが、これは勢い余ったか、大島に対して矢野がインサイドをブレイキング勝負仕掛けていきましたが、これは止まりきれません。奈良はタコツボの折り返し、さあここで大島のインサイドを飛び込みまして、大島をようやくかわしました。矢野がこれで一つポジションアップ、4番手へと上がっていきます。残り4周から間もなくトップ小原が帰ってこれば残り3周表示、ここまで終始ラップリーダーを積み重ねているトップの小原、小原に対して2番手島貝と藤田が割合を続けてはおりますが、なかなか前に出ていくことができませんでした。熊谷の後ろ、藤田、三角が入ったか、ここは熊谷にとっては絶好のチャンスです。前の小原をかわして、今から引退、藤田との間、小原を挟んでいきたいところではありますが、こういっている間に後ろ藤田が近づいてきます。そのところ立ち上がりがスキストレートへと向かっているところ、ワンツースリーが等間隔、こんな感じをするというような等間隔でしょうか。藤田の後ろに代わって近づいてきたのは鈴木県30番矢野が、今度は藤田に襲いかかろうと近づいてきています。これでトップ小原が戻ってこればラストラップ、ファイナルラップへと入っていきます。10周目先頭集団からほぼほぼ等間隔、こんな感じというような感覚で4台と1方がコントローラーに通過、小原、熊谷、藤田、そして矢野のこの4台です。矢野の後ろ、大島とは少し間隔が開きました。先頭集団の4台のパッケ、この全体が赤と白を折り返すラックストレート、小原を取って小原に対して熊谷、これだけの距離だとなかなか飛び込んでいくことはできません。立ち上がりに若干小原がミス、小原がミス、さあ後ろが詰まった、後ろが詰まった、横に並びかけていきながらトップ4、コントローラインを通過、なんとか小原がトップを守り切ります。2番手熊谷、3番手藤田、4番手矢野、5番手大島、6番手に夏目、7番手は清水、8番手で新徳、9番手で今中川がチェッカーをくぐり抜けていきます。水野、そしてこの後足立が戻ってきまして、ユーティンマスターズ第4戦予選通過が終了となります。